手は空いてるな。全然行けばダメだな。結構でかいよ。何これ？ナマコだ。よし。いや、高級なナマコだ。おっと。
おお。釣れた。めっちゃ飛んどくからなかなか乗せてくれない。よっしゃ。しっかり抱いとるな。釣れる。明るくなってきた方がいいね。やっぱ動きが早いからか。これがすごいな。